彼女はタバコを吸ったことはないが、ライターを集めるのが趣味なのだという。コレクトしているのはオイルライター。電子ライターやガスライターには全く興味がなく、オイルライターだけに興味があるのだという。ある時、飲み屋で隣の席の男性がタバコに火をつけた際、一瞬香ってきたオイルの匂いに魅了されたのだという。特にジッポーライターに関しては、毎月 1,2 個くらいの頻度で新品を買っては越に行っているようだ。ただ最近では新品を買うことには少し飽きてきたらしく、ネットで中古品や壊れたジャンク品のライターを修理しては磨き上げ、新品同様の外観と使い心地に戻すのが最高に楽しいそうだ。そんな彼女はある時、道を歩いていると、歩道の脇の地面に、地面から少しだけ顔を出しているライターらしきものを見つけ、急いで拾い上げた。それは錆びて変色し泥まみれになってはいたが、明らかに古いジッポーライターだった。彼女は大喜びで何も考えず、そのライターに付着した泥を適当に払うと、そのままポケットに入れて自宅へと持ち帰った。泥をきれいに洗い流し、しっかりと拭いてみると、特に壊れているような箇所もなく、彼女は思わずほくそ笑んだ。しかし彼女がほくそ笑んだのは、それだけが理由ではなかった。そのジッポーライターは古い年代のレプリカ品であり、しかもフルアーマー仕様というマニア垂涎の品だった。とりあえず一度完全に分解し、芯や綿などをすべて新品にして、それを磨き上げた。そして着火石を交換し、オイルを入れて着火させてみた。手の中にずっしりとした重厚感を感じさせ、さらにケースの蓋を開ける時の音も、火をつける時の音も最高だった。しかもなぜか同じオイルを使っているというのに、そのライターで火をつけると不思議と甘い香りまで感じられた。彼女はそのライターがとても気に入ってしまい、コレクション品のライターを並べているガラスケースの一番真ん中にそのライターを置いた。タバコを吸わない彼女は、あくまでライターをコレクションしているだけであり、そのライターを持ち歩くということはしなかった。万が一落としてしまったら、悔やんでも悔やみきれなかったから。しかし、その拾ったライターを部屋の棚のガラスケースの中に置いてからというもの、彼女は何か落ち着かなくなり、仕事にも集中できなくなった。その原因は拾ったジッポーライターだった。とにかく頻繁にそのライターを着火させたくなってしまった。そんな衝動に駆られるのは初めてのことだった。自分は完全にあのライターに見入られている。そう感じた彼女は、毎日そのライターをカバンの中に忍ばせて出勤するようになった。そして昼休みだけでなく、仕事中にも何度もそのライターを取り出して火をつけた。そうするだけで、どれだけ仕事で疲れていても、どんなに辛い悩みがあってもすぐに頭の中から消えてくれた。いや、それどころか、すべてのことがどうでもよくなっていった。そうなってしまうと、仕事でもミスを連発してしまうようになったし、何事にもやる気が起きなくなった。そんな日々を送っていると、
やがて仕事にも行かなくなり、家にいても何も食べず、ただ拾ってきたライターだけを眺めて過ごすようになってしまう。以前のはつらつとした姿が想像できないほど痩せ衰え、顔だけでなく体中がボロボロになってしまい、近所からも気味悪がられるようになった。それでもそんなことは彼女にとってどうでもよかった。とにかく一日中そのライターを眺め、時折火をつけるだけでとても幸せな気持ちになった。そのうちに彼女はこんなことまで考えるようになっていく。このまま生きていても楽しくはない。それならば一層自ら命を絶てばよいのだ。このライターで自分の体に火をつけて。彼女の記憶が残っているのはそこまでだった。ある日彼女は夕刻に家を抜け出して、外を歩いている見ず知らずの人たちに襲いかかった。殴りかかり噛みつき、衣服に火をつけようとした。その時の彼女は明らかに人間ではなく、人外の化け物に見えたと証言されたようだ。怪我人はいたが、幸運にも死人が出ることはなかった。しかし彼女は裁判の末、精神病院に隔離入院させられてしまう。どれだけ調べても精神的な疾患部分は見つからず、さらに改善する兆候すらなかった。もちろん精神科の医師にとって患者の症状の原因を超自然的なものに置き換えるのは本来ご法度なのかもしれない。しかし彼女を担当した医師は霊的なものへの増資が深く、実際以前にも患者さんの精神疾患を疑いお寺に連れて行ったことがあった。そしてその患者はお祓いの後すぐに正常に戻ったそうだ。だからその医師は一度彼女をそのお寺に託してみることにした。その結果彼女を見た住職は彼女についている霊がいることを見抜いた。以前ネットで複数人の参加者を募り一緒に練炭自殺した男性の霊、そしてその男性が練炭自殺の際使用したライターを彼女が拾ってきてしまい、そのまま彼女にはその時自殺した数人の霊がついているという事実を。彼女の自宅マンションを調べ、部屋の中にあったライターをすべて処分した。そしてそれから半日ほどの除霊で彼女は正気に戻ったそうだ。本来自殺した霊はその場から移動することはかなわない。だからライターの中に潜み機会をうかがっていたのだ。その男性と同じように自殺する仲間を増やそうと。まさに悪霊としか思えない事例だが、知り合いの霊能者の A さんによればそんなことは日常茶飯事なのだそうだ。自分が動けないのなら何か物を利用して仲間を増やそうとする。しかもそんな自殺例の多くは仲間を増やすことで自分の苦しみが軽くなると勘違いしているものが多いそうで、何ともやるせなくなってしまう。やはり何かを拾ったとしても、いや何かすごいお宝が落ちていたとしても、決して拾うべきではないのかもしれない。ちなみに彼女はそれ以後ライターの収集はやめてしまい、現在ではカメラを持っていろんなところへ撮影旅行に出かけるのが趣味になっているそうだ。
彼女が心霊写真など撮影しないように祈るしかない。ライターなどのものにも霊が宿るが、人形や写真にはもっと危険なものが宿る。そしてそれは簡単には手放せないし、払われてもくれないのだから。